すごい。はい、これがライト当てないと全く見えない。今日は40ベルファイアのセラミックコーティングの動画を撮っていきます。でこの40アルファードベルファイアなんですけど、もう販売されてからだいたい3年ぐらいは経ちましたよね。もう最近は結構ね、球数とかも増えて買えるようになってきた車にはなっています。で私も購入した時からずっと言っていたんですけど、もう40アルベルはですね、202ブラックなんですね。パールとかは入っていない、もうソリッドの黒になります。で、だいたい3年とか経ってくると、こういう感じでちょっと水染みとか、ダメージとかが多くなってきちゃいますね。砂ぼこりに見えるかもしれないんですけど、はい、これ全部水染みなんですよ。そうなんですよ。よーく見てみると結構びっちりめについてますね。はい、そうですよね。特にこのアルベルのボンネットとかは結構平面な感じなので、かなり水染みがつきやすいですね。3年4年も経ってくると、はい、新車販売から経ってくると、それなりに球数も増えて、ダメージの多い、こういった個体も出てきてしまうということですかね。そうね、最近だと中古車市場にも結構40のアルベルっていうのは増えてきてるので、こういった状態のアルベル多いんじゃないかなと思います。中古で買ったはいいけど、よくよく家に帰ってみたらこうなってるっていうパターンもあるかもしれないですね。そうね、うちのお客様でもやっぱり中古車を見に行った時夜で全然気づかなくて、自宅に帰ってきてよく見たら傷だらけだったっていうお客様もかなり多いですね。難しいですよね、202ブラックもそうやって乗らない期間が長くなっちゃうと、すぐこういう感じになってしまうと。そうなんですよ。で逆に洗車しすぎてもそれはそれで洗車傷が入りやすかったりとかするので、すごくデリケートで難しい塗装なんですね。でもちろん研磨も結構難しいです。でちなみに横もこんな感じです。結構トップ面だけダメージがあるっていうお車多いんですけど、今回の場合はこの横も結構びっちりめについてますね。こんな感じでハニカムライトを消してみると、結構水染みが出てきてますね。見えやすい。結構、横一面なんかもずーっとこんな感じですね。そうですね。ライトの周り結構こう水染みのせいでぼやぼやしちゃってますよね。どこ行っても比較的ダメージが目立っております。これ研磨するとかなりクリアで透明感が出ると思うので、ぜひ楽しみにしていてください。はい、というわけで今回の40ベルファイアですね、一般のお客様と同じ工程でやっていきます。まずは洗車ですね、下地処理をしていきます。じゃあまずは普通に洗車ということで。はい、そうですね。いつも通り足回りから洗っていきます。はい。今回車外のホイールでね、結構大きくて複雑です。布ボールで優しくきれいに洗っていきます。ご覧の通り私たちの施工の現場でもポムル製品はいつも使ってます。これとかもマルチカラーブラシですね。こういったのを使って日々お客様のお車をきれいにしています。はい、じゃあ泡流し終わってホイールの状態は撥水が落ちちゃっているのでオーバーホールかけていきます。ホイールコーティング、はい、はい、こちらですね。これをまんべんなくスプレー、5プッシュぐらいですね。でこれで5秒から10秒置きます。それではオーバーホール流します。いい感じです。もともと結構しっかりめに弾いていたんですけど、より水弾き強化っていう感じですね。この辺とかちょっと落っこっちゃってたところもしっかりと弾いてます。はい、それでは今弱洗いしてるんですけど、この後ですね、ミニホームランスを使ってミッド洗車していきます。でこれはポムルのボトルとガチャンコできるんですね。でこれだけでもう泡泡洗車ができるので希釈の手間もいらないし、何よりちっちゃくて小回りも利くのでめちゃくちゃ重宝しています。
はい、ミッド洗車はメガフォームパッドで洗っています。で結構肉厚で水含むと程よい重さになるので、無駄な力入れないでこのミッドの重さだけで汚れを落とせるんですね。で今回202なので研磨前ですけど、なるべく傷は入れたくないので、こういったのでゆっくりと洗っていきます。もうほんと撫でる程度っていう感じ。撫でる程度。はい、撫でもしてない、もうなんかミットを当てて本当その重さだけで洗う感じ。滑らせるみたいな。そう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 。で結構このミット自体が肉厚だから全然へたらないんですよね。薄めのミットとかスポンジってすぐへたりやすくなっちゃうんですけど、これ肉厚だから全然へたれない。私たちも毎日使ってますけど、まだまだこの肉厚保ってくれてます。はい、そしたら鉄粉取りですね、やっていきます。で使っているのはアイアンハンターという鉄粉クロスですね。これで鉄粉を除去していきます。で結構ね、粘土よりもサイズが大きいので広範囲を一気に取れます。これ鉄粉取りっていうのはどの車もやるんですか？そうですね、うちは研磨が標準になっているので、研磨がついているお車では施工してますね。これやっぱりどうしても、このアイアンハンターに限らずなんだけど、こういうのは傷が入りやすくなっちゃうので、必ずこの後に研磨がついているお車で施工しています。そうですよね、粘土入れたら今は見えないですけど、粘土傷みたいなの入ってますからね。そうなんですよね、薄い粘土傷がどうしても入っちゃうので、研磨は必ずやっていますね。研磨だとどうしても鉄粉ってなかなか落ちづらいので、その前にしっかりと下地処理として鉄粉を取っていきます。あとはパープルヘイズっていう鉄粉除去剤ですね。そういった溶剤を使えば傷は入らないので、研磨もしできないけど家で鉄粉除去したいっていう方はそういう溶剤使ってみてください。はい、鉄粉除去終わったので拭き上げですね。ドライングタオルビッグ、これ使っていきます。上からなんですけど、こういう感じ。結構ね、撥水がちょっとまばらになりつつあるんですけど、しっかりと吸水してくれてます。スーッと、ほら、水垢す素ごい。晴らしいね。水垢も素晴らしい。取りがいがありますね。ね。はい。で結構さ、このドライングタオルイベントとか行ってもすぐ完売完売ってなっちゃうもんね。じゃあというわけで、はい、水洗いが終わって、はい、マスキングもしましたね。黄色と黒のツートーンみたいな83みたいになったんですけど、はい、今ボンネットをマスキングで真ん中に分けたので、運転席側にしようかな。はい、こっち側を磨いて、で逆に助手席側は残してちょっとビフォーアフター見ていきたいなと思います。改めて洗ってみるとすごいですね。洗ってみてもやっぱりこう曇りがかなり多いですよね。はい、景色が全然綺麗に反射してないですね。洗車傷もまあまあ、そうね、この辺とか特にキラキラしてます。すごいですね。これをじゃあ取っていくと。はい。今回の研磨の内容なんですけど、1泊2日ということで、比較的時間を持ってやるっていう感じでしょうか？そうですね。普通はこのセラミックコーティングって1日でご返却コースになるんですけど、ちょっと状態も状態で色も色だったので、今回は1泊2日設けてるっていう感じですね。1周目傷取りの研磨をして、その後バフ目とか、1周目の傷でできちゃった傷を消すための研磨の合計2周かけていきます。頑張ります。はい、それでは運転席側の半分ですね、終わりました。めちゃめちゃ結構ビカビカな感じにはなったかなと思います。いいですね。反射具合が違くないですか？このライト類のくっきり映ってる。反対側の方は、
モニモニしてる。モニモニって言うんですか。モニモニです。はい。はい。こんな感じですね。はい。でマスキング取ってみましょうか。お願いします。おお、すごい。はい、今回もくっきりですね。はい。もうしっかりと境目ができてます。本当にパッと見はすごく綺麗なんですけど、でも磨くとこれだけ違いが出てきますね。で皆さんもこっちの磨いてない方にコーティング塗られても嫌じゃないですか。これの上ですからね。まあ、ケミカルでも多少は改善されるにしても、はい、これぐらいのビフォーアフター出せるのは研磨ぐらいですからね。そうですね。しっかりとこれぐらいまで綺麗になった上にコーティングの方が絶対仕上がり良くなるので、当店では研磨が標準装備になってます。それでは細かいところ手磨きですね。今磨いた時はこのメッキをカバーしていたので、今度それを取って手磨きしていきます。ボディの磨きはじゃあもう終わった感じですね。はい、そうですね。終わって、はい、今細かいところ仕上げで磨いてる最中ですね。でこういうところは研磨機がなかなか入らないし、ちょっとデリケートなところなので手磨きしていきます。こっちがもう磨いたところ、ツヤツヤ。こうね、水染みとかも取れるとかなりツヤが出るんですよね。メッキだけシミがついてるってのもちょっと嫌ですもんね。そうなんですよ。結構このアルベルとかだとダークメッキが使われているので、ダークメッキは普通のメッキよりも水染みが目立ちやすいのでしっかり取っていきます。こういうところもやるんですね。そうそうそう。モデリスタついてると確かに磨くパーツが増えますね。そうそう、メッキも多くなるしね。この辺とかも普通はないと思うんですけど。であとはグリルよね、ここ。はい。これもめちゃくちゃ細かいし、ここねダークメッキなんですよ。だからデリケートなやつだ。そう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 。だから本当は機械当てたいところだけど、ここも手磨きでいきます。はい、ということで研磨終了しました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。結構粉とか真っ白に乗っちゃってるので、これから脱脂洗車をしてしっかり粉を除去するのと脱脂をしていきます。そうですね。いつも通りって感じですね。いつも通りです。お願いします。はい。脱脂もしたので、もう浸水状態になってますね。いい感じに脱脂できてます。でこの辺とかも手磨き入れたのでコーティングしっかり落ちてますね。いい感じ。今回もはいください。すごいですね。今回もほら、なんとかなボディって言うじゃんよく。こんな感じでもともと結構こう白ぼけちゃってる感じだったんですけど、本来の202ブラックにしっかりと戻りました。これですよね、やっぱり。やっぱね、202といえばこれですよ。普段のお手入れはもうめちゃくちゃ大変なんですけど、やっぱり綺麗になった時のこう唯一無二の輝き、これはやっぱ202しか出せないかなと思います。なんかマスキングをしてますけど。そうなんですよ。
ダークメッキ、クロムメッキとかは今回もコーティングは塗れません。で今回のお車もクロムメッキが結構ふんだんに使われていたので、その部分はマスキングでカバーして溶剤がつかないようにしています。なるほど。はい、ところどころ、はい、ペーパーが挟んであると思うんですけど、はい、これはどういうことですか？ですね、セラミックコーティング、ファインラボさんのセラミックコーティングが水に触れてはいけないんですね。これね、もう結構過酷なんですけど、水と触れるとその瞬間から効果が始まっちゃうんですね。なので、こういう水がよく垂れてくるところ、はい、こういう隙間とか、このカメラの下とかもすごいんですけど、こういったところにペーパーを挟んで吸水してもらっています。そうですよね、はい、実はこの脱脂洗車が終わって、はい、今数時間乾燥時間を置いてるっていう状況だったんですけど、そうなんですよ。もうそれぐらいしないと本当に水永遠と垂れてくるじゃないですか、ガラスコーティングも厳密に言えばそういう性質はあるので、水分抜きは大事なんですけど、セラミックの場合はより繊細にやらなきゃということですね。そうなんですよ。だから塗っている最中とかも水が出てないか逐一確認しながら塗っていく予定です。このまま自然乾燥、今暖房とかもつけて結構乾燥進めてるんですけど、冬場とかなかなか水抜けないと思うので、ちょっと扇風機とかもね買おうかななんても思ってます。そうですね、それぐらいね水が大敵になるコーティングなので、しっかりと水を確認しながら塗っていきます。気を使わなきゃいけないセラミックコーティングなんですが、はい、塗り込みをお願いしてもらっていいでしょうか？そうですね、むしろここからが本番なので頑張っていきたいと思います。今回もファインラボの V3 ですね、はい、V3 コーティングですね。結構ね、ツヤはぬめっていうかパキッてした感じのツヤになりますね。そうですよね、なんかバスターコールネオだと、結構濡れツヤ感っていう感じだと思うんですけど、そうね、こっちはどちらかというと、吸い込まれるような感じのツヤっていうか、ちょっとパリッとしてますよね。そうそうそう、パリッとしてる感じですね、はい、で、まるちゃんが塗っていって、私が吹き上げ、山津さんが仕上げ拭きで魔法のライトを使うっていう。そうですね、もうすでにライトチェックは最初からやるということで、はい、すごいなんか魔法使いみたいでね、202せっかくこんだけ綺麗に磨けたんですけど、ここの拭き取りで傷入っちゃったらもう終わりなので。ですよね、はい、かつ水と触れてはいけないっていう。だ結構上級者向けですよこれ。本当に施工者泣かせの塗装とコーティングの性質っていう感じですね。そうですね、はい。ちなみにそのムラが見えるライトなんですけど、はい、ちょっとライト当てないとどんな感じですか？ライト当てないとこんな感じ、めっちゃ綺麗じゃない？なんだけど、はい、ライト当てると、はい、じゃじゃん、見えるかなカメラ。シャシャシャってなってます。そう、ここにいるんですよ。そう。このごめんなさい。はい、この横になってるやつですよね。そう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 。これがライト当てないと全く見えん。これは分かんないですね、はい、なのでライトが重要。今までバスターコールネオとかは白い紙とかでも結構見えやすかったんですけど、セラミックの場合は結構ね紙系とかだと分かりづらいんですよね。なのでこういうライトが必須になります。こんな感じですね、ここ今ムラが見えててこうですね、はい、分かりました、分かりました、はい、じゃあこういうのでしっかりとチェックしていくってことですね。はい、細かく確認していきます。
はい、おはようございます。というわけで一夜経ちまして完成した姿をお見せしたいと思います。じゃん、こちらです。めっちゃくちゃ綺麗になりません？すごいですよね。もう漆黒って感じです。ビフォーアフターが出てますね。はい、しっかりと出てますね。やっぱり202ってすごく難しいですけど、本当綺麗になった時めちゃくちゃかっこいいですよね。でこういったグリルとか細かいところもしっかりと綺麗にさせてもらいました。それではぐるっと一周確認していきます。まずサイド面こんな感じで、サイドは水染みというよりかはちょっとこう洗車傷のような小傷がいっぱいついていたので、それは綺麗に取らせてもらいました。でここのピラーのところが結構こうぐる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 っていう傷がついてしまってたんですけど、それもかなり綺麗に取れたかなと思います。この辺結構透明感出ましたよね。はい。でこういう細かいところも手磨きだったりとか、できるところは機械を当てて綺麗にさせてもらってます。セラミックのツヤもすごいですね。なんかそうなんだよね。なんかパリッとした感じですよね。あとキリッとした感じの顔にもなるかなと思います。はい、で足回りは洗車とオーバーホールですね。施工させてもらってます。でリアゲートはこんな感じです。どうしてもこういうリアにピアノブラック系のパーツがあるとこの辺ダメージ食らいやすいんですけど、今回しっかりと研磨させてもらいましたし、セラミックでちゃんとガードもしています。でちょっと言い忘れていたんですけど、ヘッドライトとテールライトもセラミックコーティング施工済みです。でこの辺のベルファイヤーっていうエンブレムとかもかなり輝いてるかなと思いますね。こういうのもね、新車登録から3年4年経つと、はい、やっぱり至る所にダメージが出てしまうので、こうやって綺麗にしちゃった方がいいですね。そうですね。で全体が綺麗になると逆に今度こういう細かいところが目立ってきてしまうんですね。なのでしっかりと細かいところも綺麗にさせてもらってます。はい、というわけで今回は40ベルファイアにセラミックコーティングを施工させてもらいました。撥水に関しては別の動画で紹介してますので、そちらも合わせてご覧ください。でこのベルファイアなんですけど、めっちゃ綺麗にはなったんですけど、お手入れが行き届いているので研磨でここまで綺麗に持っていけたっていうところもありますので、ぜひ202だからって言って諦めないで日頃のお手入れポムル製品使ってやってみてください。そしてこのセラミックコーティングですね、受けていただくといくつか特典がありまして、まず1つ目はこちら、ヌヌファクトリーオリジナル車検証ケースですね。でこういう三つ折りになっていて、この中に車検証だったりとか施工証明書を入れることができます。あと今入ってないんですけど、お客様にお渡しするときはディテーリング洗車の 30% オフチケットっていうのがここに入ります。施工証明書に記載されている期限内であればですね、このディテーリング洗車が何回でも 30% オフで受けられます。今回のセラミックコーティングは3年耐久なので、3年間ディテーリング洗車 30% オフということで。そうですね、結構トータルで換算するとかなり大きな割引率になるかなと思うので、ぜひ今後のお手入れもですね、ヌヌファクトリーで受けていただければ嬉しいです。というわけで今回はこちらのセラミックコーティングですね、今話題でめちゃくちゃ人気のコーティングをかけさせてもらいました。なかなかちょっと紹介動画撮れてなかったんですけど、ツヤ感とか仕上がり感っていうところをぜひこの動画でチェックしてもらえたらなと思います。でご予約方法に関しては概要欄に載っている公式 LINE からご予約可能です。ぜひたくさんの方のご来店お待ちしています。それでは今日はこの辺でヌヌでした。バイバーイ。